今回はニコンの AI28mm の F2.8 の分解清掃をしていきます。症状としてはレンズ内のチリ、ホコリ、薄曇りを取っていきたいと思います。おそらく前玉側から外せばできるんじゃないかなと思いますので、やっていきましょう。まずはこのグリップ部分、ラバー部分を取ってきます。外すときはあんま強く引っ張るとこのラバーが伸びてしまうので、あまり力を入れすぎず丁寧に外してください。次はこの部分を外していきます。ここに少し微量の無水エタノールを垂らすと取りやすく、取りました。外れたら今度はここにある芋ネジですね。これを外してここを取っていきます。芋ネジは結構この溝の部分折れやすいので気をつけて丁寧に取るようにしてください。外れました。そうすると外れます。この部分とレンズの本体部分ですね。今回は前玉から外していきます。ここまで外れれば、こっち側は正面から洗えますし、こっちも内部をさらに清掃したいときはさらにここ外せますんで、ユニットの内部も掃除できます。今回はこの部分が汚れているので、ここを掃除していきます。では掃除していきましょう。
ちも掃除していきましょう。こっちから掃除するときは、絞り羽にですね、洗浄液がつかないように気をつけましょう。綺麗になったので戻していきます。から本体の方に結合していきます。戻すときちょっとポイントがありまして、これは僕のやり方ですが、こっち側絞りを一番閉じた状態に常時しておきます。でこっち側もですね、同じように絞り位置を一番最大の22にしておきます。この状態でですね、この出っ張り部分をこのへこみ部分に合わせていくんですが、このポッチがこっち、本体のこっち、そしてこの出っ張りが本体の反対側、ここに収まるように、この3つですね、こことこことここがこっちの位置にぴったり入るように、位置を整えてから入れていきます。でそのためにはこっちの絞りを一番閉じた状態で、こっちも同じように一番絞り値が大きい状態にすると、比較的入れやすい。で絞りもしっかり動きます。ヘリコイドも問題なく動きます。さっきの部分がちゃんとここに収まっています。ここまで来たら、あとはさっきの手順で戻していきます。
戻す時ですね、ここに芋ネジが戻りますが、ここに芋ネジがあった部分が見えますか。ここにこれが戻るように回していきます。ここですね。次にこれを戻していきます。最後にラバー部分を戻していきます。ラバーがですね、こう中で空回りして滑っちゃうときはですね、ここに軽く両面テープをペッペッとつけてから戻すと解消されます。入りました。だいぶ綺麗になりました。だいぶ綺麗になりましたね。